山形県酒田市のバイク屋鈴木モータースです。今日はですね、今4時半なんですけども、今日はですね3時半で起きてですね、お友達と今日は一緒にオフロードを行こうということで、林道に行こうということですね。ツーリングに今から行ってきたいと思います。先日ですね、僕あの個人的にアプリリアの RX125 っていうオフロードバイクを購入しまして、そうですね、今日は初めてのツーリングということで、お、来ましたね、早速。ではこれから行ってきます、それでは集合いたしまして、これから出発します。では休憩場所に到着しましたいやこのバイクめちゃくちゃいいですね。スズキでオフロードが今ラインナップとして出てないので、どうしてもオフロードが欲しくてですね、お友達と林道に行きたくてオフロードが欲しかったんですけども、そのタイミングで、まあ、スズキはないですからね、スズキはないのでアプリリアでこの RX125 っていうモデルが発表発売されて、もうデザイン的に超ドンピシャで、125なんですけどすごいよく走ります。いいバイクですね。ハッシュタグもついてます。はい、ではこれから林道へ向かいます。今ホットコーヒーを買いました。7号線沿いの、ここは97号の絶景ポイントで、現在5時ですね。なんと今砂浜を見ていたら、見えるかな、令和と書かれています。間違いなく宇宙人の仕業だな宇宙人だ、宇宙人の仕業だ、あの足跡だ二人いるな、あの足跡もね、これ途中のポイントまで到着。バーチンだからあれじゃない杉並綺麗だったよね、うん、すごい綺麗、うん、山の中ですからねここは、うんうんうん、不思議な感じだ初めてのオフロード体験いや僕はめちゃくちゃ遅いですねもうマシンも振られまくって難しい。坂田という土地素晴らしいですね、うん、だってここまで30分40分ですもんね、うん、家から。そうそうそう、うん、すごい伊豆のところ、さっきのあれこの間の残雪のところだっけじゃん、うんうんうん、あこれ右サイキーがいるわけな、違う道だ、ここもあるよね、ここは前いたじゃん。いやもう途中がだんだんオフロードを教えていただきながらですけども、慣れてきたような気がしますけども、最初なんでやっぱり腕に力が入って腕がもうパンパンですね。いやでもめちゃくちゃ楽しいです、オフロード、新しい世界に踏み入れました。では今から兄貴が僕のバイクを試乗して最高に面白いバイクだと言ってるんですけども、このコーナーをですね、ウィーンってこう行けますので、それを動画に撮りたいと思います。さあ来るかな、あれ来ない来ない来ました来ました、めっちゃ回転高らかに、すごい回転で走ってますね。あれ来たな、来てる、どこまで行ってるんだろう来た、うわすごい音、すげえな、来た来た来た、うわすげえすげえな、帰ってきました。では林道を抜けたらブルーライン、鳥海ブルーラインに出て、そこから走ってまた林道に入ってですね、今回丸池様、すごい観光名所です丸池様に出てきました。これ今はちょっと分かりづらいですけど、エメラルドグリーンの水ですごいんですよ、観光名所になっております丸池様ですね。見えますかね、エメラルドグリーンなんですよ。
すごい神秘的ですね。はい、ということで朝3時半で起きてですね、4時で会社に来て、そこから4時半で出発をしてですね、楽しんで7時半に帰ってくると、でそこからですね家に戻ってシャワーをしていつも通り出社をしてですねミーティングを終えて、今日は僕これから仙台の方に、持ち込みとお引き取りとあるので行っていきたいと思うんですけども、いや僕にとってはですね初林道、まあ、オフロード走行ということですね。お友達がいつも楽しく林道に行ってるのをアップしてるのを見てて、いや俺も行きたいな俺も行きたいなって思ってたけども、こう鈴木でですね今オフロードってラインナップにないので、公道走るオフロードってないので、作れば絶対売れると思うんですけどね、セローみたいな鈴木版みたいなのをして作れば絶対売れると思うんですけども、まあ、今回ですね一目惚れしたアプリリアの RX125 新車で行ってみたんですけども、めちゃくちゃ面白かったですね。あのバイクも面白いし、林道っていう、まあ、オフロードっていうそのものがですね非常に面白いなと思っておりました。今日連れて行ってくれた兄貴がですねもうすごい道路事情とかもすごい詳しくて、なんでこの人はこんなに道路が分かるんだろうっていうくらいですね、ここに抜けるのみたいな、こうオンロードしか走ってこなかった僕にとってはですね、もうナビにない道を行くみたいな感じなので、どこか分かんないんですけども、林道をこうバーンって行って、林道には分かれ道がいっぱいあるので、そこをこうバーンってこうやって行ったら、いきなり超過ブルーラインど真ん中のコーナーに抜けたりとか、そこからコーナーをこうオンロード走って、またオフロードに入っていって、丸池様っていうですね、すごい観光名所があって、そこに行ったりとか、そっからいろんなルートでまた帰ったりとかで、もうオフロードってすごい面白いなと思って、滑るのが当たり前し、マシン振られて当たり前し、そこをバーって行って、山の中の誰もいない空間にですね行けるっていうのはもう本当に楽しかったですね。またこれからもどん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 行きたいなと思いました。もうなんかオフロードの魅力に取りつかれました。はい、なんかこう最初はですねギャップを一個一個拾ったり、腕にパンパン力が入ったりしたんですけども、兄貴がですね要所要所でこうアドバイスをくれて、だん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 こうちょっとずつですけど乗れるようになってきたなみたいなところでしたね。いや非常に面白かったです。またオフロード行ったらですね、今度は走行中の動画とかも高校にヘルメットの子とかに当ててですね撮りたいなと思いました。そんな感じですね、非常に楽しいオフロード走行でした。